バンピーちゃん頑張るから元気出して。さすが今のはあの大きな影か、もしかすると迎撃してきた。でもこれ気配はまたそんじゃ今の日人間たちが言っていた。なるほど、バンピー様。ちょうどよかった。バンピーどうした。えバイト。バンピー待てバイト。僕はそうです、あいつだと。何を言っているのですか。同胞であるヴァンパイア先ほどにもしや人間たちに注ぐということは、せっか異端の竜をかくまうどころか。しま待って、いや許可しよう。ただしはバイト、貴様の腹に刻まれた傷傷は浅いが一度。はい。ねえ、あんたおいよ、ルリア姉ちゃん。問題を起こし、だからあの光と十中八九か。そっか、それじゃあバカ関わってるって。だからよ。いないし、行きましょう。あれはいたぞ。命はまだトガを追ったば。黙れトガ人め、我らの子孫。なんだかよく。くそ強気な、何くそ動いた。だ強気け。次はドイツだ。あ、星晶獣が作り出したってことはまたしっしょう。いや一旦このまま島に。それな、こんな怖いと。それもそうだ。やはりここにメルドラク。このちょっと、それはできぬ。ちょっと、おいやめろ。暴れてくれるな。黙れ、痛め。我々はすぐにでも貴様。どういうこと？ああ、バイト。はい。バイト。しらじらしい。バカじゃないの？黙れ。バンピー。私。何それし？バイトに問おう。あれはこれまで共に。やはりバンピー。私も見たもの。おいおい待てよ。黙れ。えいや黙らねえぞ。子供が無実の罪を押し付けられてるとか見て、だっならば、バンピー。しつこい。そうか。我が同胞が身に覚えはあるか。そうです。俺たちはずっとバンピーと島の外にいたんだ。ああ。話が噛み合わ、この混乱のもとは、きっとこの光が当てられたものから、影が伸びて。ヴァンパイアの影みたいな奴もいた。どう？なるほど。はい。ズ、フェルドラク様。第一、
待て待てって、あの光が悪さをしてんだ。それを確かめることができれば。あなたたちの言葉、異端が城へ行く。ベルドラク様、たとえ異端である竜と人間、何よ何、バンピーちゃん、あんたたちの何なのよ。起きて起きて、もう我慢ならない。我らの思想どこまで。待て、私の拠、それならば私は掟に従い。待て、やめなさい。このベスちゃん、あくまで、あ、やめろ。バンピー、キュー、大丈夫、キュー、よーし、準備できた。大丈夫、すぐ帰。どうした？あれだけ多くの果物や野菜、腹いっぱいだ。そっか、大丈夫。この竜